兄さんに何があったの？
たかな。どこへ行ってしまってるの。9月9日17時40分この屋敷のことは地図にも載っておらず、麓の村の住民に聞いてようやく場所を突き止めることができた。聞いた話ではこの氷室邸にはもう数十年にわたって人が住んでいないという。屋敷の場所を聞いた人々が口を揃えて行かない方がいいと言っていたのが印象的だった。9月9日21時40分夜の山を歩くのは危険なため、この屋敷に泊まり込んで引き続き取材することになった。いくつかの部屋を見て回ったが、内部は思ったよりも完全な形で残っているようだ。先ほど玄関近くの廊下で白い女性の影のようなものを見かけた。この手のネタは個人の記事のネタとして別に取材を続けることにする。
分かってたのに。私にも縄の跡。
えようとしてる。何かとても大切なこと。Thank you.
11日20時16分屋敷の隅々まで探したが、尾形さんは依然として見つからない。いくら広いとはいえ、同じ屋敷にいて見つからないはずはないのだけれど、先に帰ってしまったのだろうか。昨日写真を撮ってから上事のように縄が増えたと言っていたようだけど、